今回の動画はちょっとした息抜き動画になります。私事ではありますが動画編集ソフトを変えました。なので少し短めの動画をと思いこの動画を作っています。まあ、どういう編集ソフトを使っているかとかは Twitter を見てくれればわかるかなと思います。まあただこういう映像を流しているだけではしょうもないので軽い雑談でもしようかなと思います。この今映っている 3D プリンターはラビスツの X1 というモデルで、多分世界一安い 3D プリンターだと思います。まあ、どういうわけかは知りませんが Easy3D とかいうメーカーのものと全く同じ見た目をしています。どういう作り方をしてるんでしょうね。オクトラプスというものを使ってこういった不思議な映像を撮っています。まあ、言ってしまえばタイムラプスですよね。この印刷物は失敗したようですね。まあ、失敗の原因は持っている槍の設置面積が小さすぎて折れてしまったことですかね。フィラメントが乗るはずだった部分がなくなってしまったので空中でもじゃもじゃができてしまっています。完成したものがこちら。このアフロを除去したらまあ多少は見れるようになりましたかね。とはいえこのオクトラプスでは綺麗に印刷物を撮影するためにノズル部分を一層ごとに後ろ側にずらすという動作が伴います。まあ、なのでなんか変な位置に糸引きは起こしちゃってますね。これはしょうがないところではあるかもしれません。積層式の 3D プリンターで印刷するために作られたローポリな犬のモデルです。こちらは印刷ができたようです。これは問題となりえそうな糸引きもなくかなり綺麗に印刷されてますね。まあ面白みはないですけど。ところでこの 3D プリンターも初期設定で使ってるわけじゃなくて結構いじってるんですよね。まあなのでどういう風にいじったかとかは別の動画を出したいと思います。まあその動画もちょっと短くなりそうで怖いですけどね。これはサノスの頭ですね。まあちょっと支援があったので作ったっていう感じですかね。まあ色も似てますからね。今までの印刷物は 0.2 ミリの積層で作ってたんですが、このモデルは綺麗に印刷したかったので 0.1 ミリの積層にしてます。まあ2倍ですね。時間も単純計算で2倍ぐらいはかかります。そのおかげもあって玉袋みたいとか言われていた顎も綺麗に印刷できていますね。綺麗な金玉袋です。まあ今回は息抜き的な動画なので早いですがここら辺で終わり。次こそは前の動画の最後に作ると宣言してしまった X5SA の高速化の動画を作ります。お楽しみに。